アロマテラピーと地球環境について学んでいきましょう。地球は太陽の周りを回る惑星の一つです。最も太陽に近いのは水星で、金星、地球、火星、木星、土星の順になっています。これらの星は太陽光を受けていて、太陽に近い水星と金星はかなり高温で、太陽から遠く離れた火星や木星などは低温です。地球に生物が生まれたのは、この太陽からの距離、つまり気温がちょうど良かったからに他なりません。さらに地球が生物にとって住みやすい環境となったのは大気のおかげです。地球を包む薄いフィルムのような大気は、太陽からの有害な光を吸収したり、光のエネルギーを内部に取り込んで適温を保ったりもしています。地球環境を穏やかにし、生物を住みやすくする要因が数多く組み合わさって、地球は水と緑に恵まれた美しい惑星となりました。ガイア仮説といって、地球そのものを生きているものと考える人も多くいます。では次に植物と光合成について述べていきます。地球の大気は太古の昔、ほとんどが二酸化炭素で、酸素はごくわずかでした。それが生命の誕生、植物の発生で二酸化炭素が少しずつ減り、酸素が増え始めました。これは植物の光合成によるものです。光合成とは太陽エネルギーを使って水と二酸化炭素からでんぷんなどの炭水化物を作る働きで酸素が排出されます。このおかげで現在の大気の状態は一定に保たれているのです。ではここからは地球規模でのさまざまな問題について学んでいきましょう。地球の問題1、ヒートアイランド、熱の島現象。都市部において気温が異常に上昇する現象のことを言います。都市に緑が少ないことやアスファルトに覆われていること、エアコンや車のエンジンからの放熱が原因です。地球の問題2、ゴミ問題。大量生産、大量消費の社会が生み出した大量のゴミが大きな問題になっています。ゴミには一般廃棄物と産業廃棄物があります。一般廃棄物は家庭から出される生活系ゴミと事務所から出される事務系ゴミのことです。一般廃棄物の量は1年で東京ドーム約42杯分にもなっています。地球の問題3、オゾン層の破壊。太陽からの有害な紫外線を吸収し、地球上の生物を守る働きをしているオゾン層の破壊が進行しています。冷蔵庫やエアコンなどに使われていたフロンなどの塩素を含む化学物質が大気中に放出されたことが原因です。南極や北極付近上空では深刻なオゾン層破壊、オゾンホールが確認されています。地球の問題4、酸性雨。大気中に放出された硫黄酸化物や窒素酸化物が化学反応を起こして硫酸、硝酸、塩酸などに変化し、雨や雪、霧に混じって地上に降り注いだものです。酸性雨によって森林の樹木が枯れたり、湖の生物が死んでしまったり、大理石の彫刻が溶けてしまったりする被害が出ています。地球の問題5、海洋汚染。近年、産業排水や生活排水など人間の活発な活動によって排出する物質は海の浄化能力を超えるものになってしまいました。今、海は汚染されています。地球の問題6、地球温暖化。産業革命以降、人間は石炭や石油を大量に燃やすようになったので、大気中に大量の二酸化炭素を排出するようになりました。二酸化炭素が増えすぎた結果、地球の大気には熱がこもり、気温が上昇し続けているのです。また、中国やインドで温室効果ガスの排出量が急増しています。地球の問題7、森林面積の減少。輸出のための大量伐採、人口増加のため畑を焼く焼き畑などが行われているため、
森林面積が減少しています。さて、ここからはこのように問題を抱えている地球環境に私たちはどのようなことを心がければよいのかについて考えていきましょう。新しいライフスタイルとアロマ環境、循環型社会、天然資源の消費を抑え、環境への負荷を減らす社会のことを言います。リデュース、ゴミを減らす。リュース、繰り返して使う。リサイクル、資源として再生利用する。この3つの R が推進されています。ロハス。ロハスとは、ライフスタイル・オブ・ヘルス・アンド・サステナビリティの略で、健康と環境、持続可能な社会生活を心がける生活という意味です。具体的には、商品の選択をする場合、価格よりも性能が良い、環境に優しいものを選ぶ、地球環境に負荷をかけない、風力発電などの自然エネルギーの活用、循環型農業、有機農業、地球温暖化の防止、エネルギー源の水素化の実現などを願うこと。そんな世界って素晴らしいと思いませんか？それから予防医学、代替医療を心がけ、なるべく薬に頼らない。例えば、運動、食育、心身の健康に意識を向ける。無農薬野菜や化学添加物の少ない食品を選ぶ。代替医療で特におすすめしたいのがアロマテラピーです。植物の香りによってもたらされる心豊かで癒される環境を平成17年4月、今の公益社団法人アロマ環境協会が社団法人として設立されるにあたって考案した概念です。アロマ精油の特性を知り、日常に取り入れることはロハスな暮らしと言えるのです。また、自己啓発のために投資する。例えば異文化交流、ヨガや習い事、友人関係への時間の投資など、日本人の暮らしと自然。江戸時代の農家では、自然との共生を考えた米作りが行われていました。排泄物は肥やしといって、武家や町屋から買い取る貴重な資源でした。米俵やわらじは使用後には灰に肥料にするといった徹底したリサイクル社会だったのです。自然と共生していた時代を蘇らせたいという思いから、人の手によって作られた自然があります。里山の自然がその典型です。自然と仲良く暮らしていた良き時代を蘇らせるために、環境省では1人1日 1kg CO2 削減を目指して6つの取り組みを提案しています。1、冷房温度は28度、暖房は20度に設定。2、水道の蛇口はこまめに閉める。3、アイドリンクストップなどエコドライブをする。4、エコ製品を選ぶ。5、買い物袋を持参する。6、コンセントをこまめに抜いて待機電力を減らす。私たちの美しい地球を一人一人が意識して守っていきましょう。アロマテラピーと地球環境についてはここまでになります。みんなで頑張りましょう。ありがとうございました。